掘る人がやってきました。こっちで牛乳を絞りますので、あ、少し見てみましょう。前はニコちゃん、ニコちゃんは今餌を食べて向こうを向いてます。さあ、係の人が牛乳を絞る機械をこれからつなぎます。牛乳を絞る前にはですね、牛のおっぱいの周りかなり汚れてますので、係の人があったかい消毒液の入ったお湯の中にタオルをつけて、このタオルでよく拭いてあげてます、ね、こうやっていくことによってね、泥が落ちたり、ゴミが落ちたり、それから見えない悪いばい菌も落ちるんですね。それと一緒にですね、あったかいタオルで拭いていますから、牛もこれから牛乳を絞るんだなって分かるんですね。そうするとどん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 おっぱいの方に牛乳を食べてきます。さあ、今一生懸命拭いてますよ。牛のお乳の出てくるところは全部で4つあります。ですから、お乳の周りもよく拭きますけれども、おっぱいに出てくる一本一本を今きれいに拭いているところですね。どうかな、だんだんきれいになってきましたね。さあ、そうするとすぐに牛乳を絞るんではなくて、もう一度最後の仕上げで牛乳をきれいに、ここをきれいに拭いてます。こうやってゴミが入ったり泥が入ったりしないようにですね、よくよく拭いてあげます。さあ、よく拭き終わりますとですね、4つのおっぱいを一回絞ってみます、ね、ちゃんとした牛乳が出てきてるか、それから、初めの方で、ね、おっぱいにちょっとね、菌が入っていることもありますので、今絞り捨てて状態を見ているところです。さあ、大丈夫そうですね。そうするとこれから機械が動き始めます。さあ、4つのところに1個ずつつけていきますよ。まずは後ろ、はい、そのまま前からつけます。さあ、これで手を離すと牛乳が出てくるところが見えると思います。これで約5分くらいで牛乳を絞ってしまいます。多い牛ですとね、この入れ物は大体30リットル入るんですけれども、これ朝1杯ぐらいになることがありますよ。
絞り終わりましたよ。ミルカーをつける前とそれから絞り終わった後の牛のおっぱいの大きさ違うのが分かりますか？ね、絞り終わってしまいますとちょっとペチャペチャな感じがすると思いますけどね。先に拭いてた頃にはねかなりパンパンに張っていたような感じでしたけどね。さあこれが絞り終わりますと、まだ残ってるミルクをよく絞り上げます。おっぱいにミルクが残ってたりすると病気になってしまうことがありますのでね、必ず最後にちゃんと残っていないか検査して、でおっぱいに出てきた穴、そこにですね薄い膜を作ってゴミとかバイ菌が入らないようにするためにこの赤いような釣りをつけてあげます。さあこれで牛乳搾りが終わりになりました。牛乳を搾ってくれたのは牛乳コーナーの佐々木くんです。ありがとうございました。ありがとうございました。